日常演舞の食うたにようこそ。さて本日の曲はこちら。ではごゆっくりお楽しみください。こちらアサヒ飲料のカルピスソーダ優しい口どけを飲みたいと思います。で多分もう勘のいい方はお察しだと思いますが、はい、自分炭酸は大の苦手です。にもかかわらずこういうのを時折飲もうとする、この本当人間ってよくつくづくわからないというのですね。自分自身でそう思いますよ。では発酵ソーダどんな味なのかな。あん、今の音聞こえました？マイクに入ってるかな。では飲んでみます。あのカルピスの味がだいぶ和らげてくれているからすっきり飲めるよ。でもやっぱり来るな、これ。うわシュワって。チャンネル登録よろしくお願いします。やっぱりソーダで炭酸飲料なのでシュワっとは来ますけど、味自体はカルピスのあの優しくまったりとした甘さが口の中に広がってきて美味しかったです。ソーダ以外の飲み形でも飲んでみたいですね。って通常漫画あるのにそれ以外に何があるんだって突っ込まれそうですけど、ソーダである点を差し引いても美味しかったのでこちらの点数とさせていただきます。いや差し引いちゃダメなんですけどね本当は。はい、というわけで蛇が出る兵士頼むかな。この下に兵士さんが住んでるのでしょうか。それは頼もしくはありますけど、ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。お楽しみいただけましたか。もしそうでしたらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。ではまた次回の演目でお会いしましょう。